はい、僕ゼモンです。今日はね、細切れ肉、豚めちゃくちゃ大量に買ってきちゃったんですよね。なのでこれ使ってね、なんか唐揚げねできるっぽいんで、ちょっとねやってみようと思います。揚げるっていうよりは焼く感じでね作ってみようと思います。まあ唐揚げっつったら鶏ですけどね、たまには豚肉使うのもいいんじゃないですかね。まずはね、ニンニクと生姜刻みますかね。ニンニクとかね入るとやっぱりこうガツッとした味になるんで、唐揚げの素買ってきてねかけりゃいいだろうって話なんですけど、まあそれやっちゃ元も子もないと思うんで、ニンニクとか使ってみようと思います。もう最近なんか唐揚げは増えましたよね。唐揚げはまあスーパーの惣菜コーナーでも定番のあれなんで、だいたい買っちゃってますよね。なのでね、まあ自分で作るとどうなるのかってとこですよね。ちょっとね、楽しみっちゃ楽しみではありますよね。漬け込むわけだから、細かい方がなんとなく良さそう。じゃあ次は生姜。生姜も同じように、よし、こんなもんでいいっしょ。あとはね、材料をビニール袋に入れてちょっと待てばいいみたいなんで、入れてきますか。どんぐらい入れればいいかな。お、意外とこの袋入りそうですね。待てよ、最初に入れるんじゃなくて一旦ボウルに入れるか。そうだそうだ、そんでニンニクとかを入れちゃう。調味料は何使うかっつうと、まあ醤油ですよね。普通に考えたら醤油、入れすぎなのかな。ちょっとどんぐらい入れりゃいいのか分かんない。あと何入れますかね。オイスターソースですよね。これ入れる。オイスターソースちょっと、あ、もうなくなりそうだから全部入れちゃおう。あとは鶏ガラスープの素ですね。あ、鶏ガラスープの素もあんまないな。こんなもんでいっか。でちょっと揉んでみるか。全体に馴染むように。じゃあこれを袋に入れると。さすがにね、豚肉結構油ですね。手がねぎっとりしちゃう。でこれを空気を抜いてちょっと待ってみます。本当はどれぐらい待っちゃいいんですかね。1日ぐらい待ってもいいのかな。ちょっと分かんないな。じゃあちょっとしばらくこれ待ちますね。1時間ぐらいですかね。本当はね、もうちょっと漬け込みたかったんですけど、早く食べたいんでやっちゃいましょう。でここに片栗粉だとかね、小麦粉かな、混ぜるといいみたいなんだけど、私の場合使うのはこれ、オートミールをね、パウダーにしたやつ。ちょっとね、ふるいにかけて残ったやつなんで、目は粗いんですけど、これをまぶしてね、いこうと思います。結構ね、このオートミールパウダーがね、結構ね、使えるんですよね。ブラインダー買ってね、いろいろ試してみたんで、その時のね、動画も上がってるんで、まあそっちも見てもらえると。じゃあ、これも全部入れちゃうか。ビャーン。で、これでこうやって混ぜろってことかな？なんかうまく混ざる。いかないな。これボウルとかに開けてやってた方がいいんじゃないのかな。まあただ手が汚れないからね、いっちゃいいのかな。ボウルに開けるか。肉コネコネして、それをねオートミールにつけたらいいんじゃないかな。そっちの方がなんかうまくいきそうだけど、揚げるわけじゃないから平べったい方がいいよ。あ、もうちゃんとこうなる、丸くなる。これこうやってつけた方がいいんじゃないか。どうですかね。これ良さげじゃないですか。ちょっと見えるかな。良さげじゃないですか、これ。なんか結構めんどくさい作業だな、これ。はい、なんとかね、ここまでやりました。なんかうまい具合にいきそうじゃないですか、この感じ。ということで、焼き作業に入ります。使うのはごま油。一応唐揚げってことだから、若干油は多めの方がいいのかもしれないですね。もうちょっとかな。結構入れた、私の普段の感覚からすると相当入れた方なんだけど、じゃあ入れてきます。思い切ってね。なんかフライパンの底面がね平らじゃないせいか、なんかムラができちゃうな。ちょっとね、私油がね飛び散るのあんま嫌なんで、大体いつも蓋しちゃうんですよね。これでちょっと待ってみます。あんまね立ってないけど、ちょっとなんか気になるんで、ちょっと一旦開けてみます。おすごい、いい感じ、めちゃくちゃいい感じです。はい、もういいかな。はい、というわけでね、焼き上がりました。ちょっとね今回予想よりうまくいったんで、
最後のね味ってところがどうなってるか、こんな感じです。どうしよっか、どれが一番出来がいいかな、この辺。はい、結構でかいからね。どうすかこれ、なかなかいい出来じゃないですか。やっぱね、揚げ焼きだからどうしてもこのサイド、ここがね、この焼き目ができないっつうか、しょうがないですねそれは。じゃあ食べてみますね。いただきます。すげえジューシー、めちゃくちゃうまい。ちゃんと唐揚げだわこれ、うまい。中もね火通ってますね。よかったよかった。オートミールパウダーめちゃくちゃ使いますね。全然違和感ないです。揚げ焼きにする場合なるべく小さくして平べったくやった方がいいですね。まあ、平べったくしちゃうとどうしても唐揚げっぽくはないですけど、このカリッとする面積がやっぱりね増えるから、それが好きな人はやっぱり平らな方がいいんじゃないかな。いやー大成功、うまい。というわけで豚こまの唐揚げって本当にいいもんですね。それではさよなら、さよなら、さよなら。